エアコン安いだけで選ぶと逆に損するかもよ。エアコンは買う時の値段とその後使うランニングコストも考えてね。購入価格だけじゃなくて10年以上使う商品なんやで。電気代、寿命、アフターフォロー考えて買うことが大切や。ちゃんと相談に乗ってくれる店で買おうね。イニシャルコスト、ランニングコスト考えて買ってくださいね。